今日午後1時過ぎ、JR 函館線ハッサム駅から札幌駅方向に100メートルほど離れた踏切で、20代とみられる女性が普通列車にはねられました。女性は頭から出血して病院に運ばれましたが、意識はあるということです。また、乗客の男性1人が体の痛みを訴えるなど軽い怪我をしました。この事故の影響で、快速エアポート16本を含む列車47本が運休となり、およそ1万4000人に影響しました。警察によりますと、当時、踏切の遮断機は下りた状態だったということで、警察が事故の原因を調べています。